とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日はタワー3周やっていきます。今日こそは、いいものが出るんでしょうか。張り切っていきましょう。行くぞ。あー、撮影ボタンが押せてなかったですね。今から撮ります。これが出ました。ウィンドボーのクールダウン編成、これが出たね。ウィンドボーかよ。せめて小玉かなんかにしてほしいんだけどね。でもまあ他のやつを見ると全然いらないんで。いるこれ。まあ使えなくはないと思うんだけど、まあ一応これにしときましょうか。一番マシだしね、これにしときます。それでは2周目到着です。今回はちゃんと取れてるね、取れてるね。 OK、 いきましょう。まあここのボスもね、もう余裕になりましたよ。 OK、 OK、 あとはもう遠距離でチクチクやるだけ。多分あれだよね、タワーが進む音、シーズンが進むごとに30回のボスは弱くなってるよね。一番最初が一番強かった。うん、あの森のね、怪物が一番強かった気がするんだよな。でそれからが、うん、全然大したことなくなったよね。2回目もまあそんな強くなかったし、3回目なんてめちゃくちゃ弱いからね、余裕です。シーズン4はちょっと難しくなるんじゃない？こう弱い弱い弱いってきたからちょっと難しくなるんじゃないですか。テンペストゴーレムとか、あいつは戦いたくないな。とにかく2周目クリアでーす。何出る？止まったぞ。おお、なんもいらん。なんもいらんよ。なんもいらん。まあこれにして売りますか。2周目大外れです。ひどい。3周目ボスまで来ました。ちょっとやばい。矢がね、全然1回しか出なかったのよ。なんで46本しか矢がありません。なんで基本的に近接で行くっきゃないよね。いや、きついな。近接結構、あ、いやでもダメージはそんなないからいけるか。し、40何本かあれば、多分大丈夫だ。足りる。あと30本。あ、いやいや、足らんか。ギリギリ足らないかな。基本的には、こういう感じで。近接で結構殴っていった方が良さそう。 OKOK、 まあまあそんなダメージもないし気にすることはないか。そんな気にすることはないわ。うん、 OK、 よし、終わり。危なー。まあ矢がなくてもなんとかなるね。ダメージそんなもらわないんで大丈夫でしょう。では3周目何か出てください。お願いします。なんだ、タイタンか。あー、まあスペルバウンドね。まあまずいりません。テレポートいらないね。タイタンどう？クールダウンがついてれば嬉しいけどもついてない。いやー、いらないな。どうしようか。タイタン持って行ってお供え物だな。うん、そうしよう。はい、ということで今日出たやつ見てみましょう。ウィンドウォーだね。まあ、これはクールダウンショットとアーティファクトチャージあるから、まあ使
えなくはないかなというやつだね。この引き寄せるやつがどうなんだろうな。まあ悪くはなさそうだけどね。でも弾がそこまで持てないんで、そこを注意しなきゃいけない弓ではありますね。で、残忍なクロス。これはお供え物にもね、向いてないし、売ります。タイタン。まあ、これはお供え物でいいでしょ。いやー、今日良くなかったな。いやー、ほんと最近は全然出ないもん。最近全く良くない。なんかいいものが一つでも出てくれればね、もう少しテンションが爆上がりするんですけども、どうなんでしょう。まあまたね、やっていきます。チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。